さあやるかな、やっとこうかな、やっていこうかなっていうか、雨がね、この辺結構降りましてですね、西日本を中心に豪雨災害が起こってですね、暇なんですね、暇です。まあ暇な人がね見てくれたらいいかなと思います。そんな気持ちで撮ってる、そんな気持ちで実況を撮っております。暇っていうかね、なんかね、いろいろと JR とかも止まってるしね、動けない、学校とかもない。そんな中でございます。しゃあない、実況撮っていこうっていう、まあ、暇な人に、うわ危ない危ない、暇な人がね、なんかこう見るもんなくて暇な人に向けたい。しかしこれよくよく考えるとね、ブランデンが抜けた穴が大きいな。打線の厚みが、坪井が土着揃ってくれるでしょうねえ。どうなんだろうな、本当のとこサードを補強して、ここに左の石井博士が入って怖いもの見た、防御率無限大という怖いもの見てしまった。石井博士が入ってくることによって、まあ、左の1枚ね、ピンポイントで抑えてくれるでしょう。生駒と矢野、ちょっと矢野は制球トレーニングかな、謎の制球トレーニング。坪井、分からんぞ。守備を鍛えたいけど、守備を鍛えてくれる監督ではない、コーチではない、パワーを鍛えてくれるコーチだ。うわー、ほんと補給 C のところをね、補給 A にしたいけど、補給 B ぐらいにしたいところだけど、まあしょうがないんかな。まあまあ、おバンドはこれでいいでしょう。稲葉、肩かな、肩 C がちょっと、稲葉しょぼくね、これからレジェンドになる選手とは思えんな、とても後のレジェンドである。ヴィンセント休ませとったらまずいことになる、ガンガン練習させないとどんどん衰えていく。奈良原悪くねえんだけどな、高打力だけはキープしてもらわないと。金子はいいね、田中健介が、田中健介が高打 D なのよね、 D、 これがいただけん、これがもうちょっと上がってくるとな、奈良原我慢して使おうかなという気になるんだけどな、田中健介は。どっちもそうだよな、どっちも50歩100歩かな、豊田が休んでる、トヨタを生贄にしてシーズン勝ち抜くつもりだからな。石、ピンチに弱い上に、もうスライダーだ、君はスライダーを頑張ってくれたまえよ。いや直球かな、149キロのストレートを150キロにしない限りは、このガンガン練習させるのが良くないんだけどな、本当はな。シーズン中はもうちょっと緩めに行った方がいいとは思う。立山は、まあまあちょっと押せてきた。立山は防御率4点台とかおかしいんだよな。こんなにいいのにね。こんなにいいのに。スライダー伸びねえな。カーブに切り替えた方がいいのかな。カーブはガンガン伸びる。スライダーはちょっと押してるのが下手っていうところがある。野口は伸び盛り、
ちょっとこのビンセントはね、この B と A の狭間なんだろうね、この守備のね。しっかりやればキープできるけどっていう。正解ない。もう奈良原は調整の方がいいかな、ずっと。鍛えてはもう上がっていかない。よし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 、行こう。全部やってるね。よし、ちょっと試合を見てね、パパッと動画上げてダラダラっとして過ごします。今日はね、ダラダラっとしちゃいけないか。ちょっとは勉強しなくちゃな、ちょっとは勉強しなくちゃな。勝ちたい。うん、こんな試合想定してねえな。小笠原がめっちゃ打ってる、小笠原がめっちゃ打って、金子も打ってる。ここで打たれて東洋だ、ここで打たれて東洋だ、だだだだ、ニエベスにスリーラン。これ危ない試合だな、危ない試合だな。ラジオ、まあ関根かな、どっちがいいかな。こっち行かしてみるか。体力満タンだし。おお、いい、いい、いいピッチング。石井宏としても抑えてるし。一安打打たれただけか。桜井がいい仕事してますね。え、15本もヒット打って4点。効率悪くない？いや、清宮がすっごいね。この日の清宮はすごいね。4打数2安打、1本3打点、打率5割。多分みんなまんべんなくって、新庄も打ってる。お、野口が、野口が4打数3、打率1割7分7厘。打率1割7分7厘。勝ちたい。引き分け。2勝引き分けで離されてるね。恐ろしい。待てよ、近鉄が3連勝だ。ああ近鉄が少しここで抜けてきたな。次の週あたりかなり大事になってくるな。月末予算、月末決算。なんか一瞬考えた。なんかさっき一瞬考えて、このトレーニングじゃダメだなと。そうだ、奈良原の調整だ。奈良原は調整にしておこう。奈良原の調整と清宮をやっぱ力、パワー、パワーこそ力。いや、15本打ってるな。普通にすごくないか。新庄にコードやらせてんのもな、正解なのかどうか分かんねえな。これがいいんかな、体力。新庄に体力、あんまりフォーマンやってきてないから。体力トレーニング、足が多分伸びたと思う。足がね、目の前の成績にちょっとこだわりすぎだったかもしれん。あ、ちょっと待って、原田のスライダーが良くなかったか。ちょっとカーブ行ってみる。カーブなら伸びる可能性がある。伸びてるな。
カーブなの伸びるな。やっぱ教えるの上手い下手があるな。清水も下手したらカーブにした方がいいか。ピッチングコーチがね、ピッチングコーチによって教えるのが得意な球種、苦手な球種とかがあって、かこの森重和はカーブは教えるのがうまい。だからガンちゃんとか立山あたりは向いてるコーチなんだけど、まあそれ以外の選手基本的にカーブってあんまりそのウイニングショットになりえないというかね、それ強くてもあんまりこう焼きつくないでは成績に反映されていかない、そんなパラメーターなんでね、本当はあんまり頑張ってカーブ上げたところでという。お、伸びてる、足も速くなってるし、まあこれでいいでしょ、真珠はこれでいいでしょ。目覚ましいな、つぼい目覚ましいな。ちょっと打率下がってきたけど、いやブランデンの代わりがつぼいだ、つぼいじゃない、ブランデンの代わりが稲葉だぞ。打率3割5分ぐらい打ってた人の代わりが2割2分2厘、多少怖さが、これでええんかっていう怖さがあるな。お、11分、試合が10分ぐらいでいくとぴったしなんだが、いつも20分ぐらいで収まってないよな。なんか毎回ライオンズ見せてないか、そんなにライオンズ見とないじゃろみんな、なかろうて。ういー、なんかすんごい大味なゲームばっかしてんな。お笠原の4点だ、おバンドの4点だ、西口、うわお、首位に立ったここで首位に立った。おバウンドを金子、うちの打線どうなってんの。あ、清宮が3割切ってるね。ただまあその分周りの人たちが頑張って支えてるって感じではあるよし、ここでガンチャソがベシッと勝って首位をがっちりキープだ。見たい、この試合は見たい、見たいっていうか応援したい、声援を送りたい。さあホーム球場でまたライオンズを迎えての一戦でございます。ちょっと前も松坂との対戦動画を上げたばかりなのに、今度はまた証拠りもなくライオンズとの対戦ですね。ライオンズとの対戦率が上がっている。2週間に1回ライオンズとあるから仕方がないな。今のところ近鉄とか見せてないと思うな。近鉄戦とか見せていった方がいいんじゃないかなと思いますが、まあまあまあ、いてまえ打線と対決とかってなるんだろうな、あの清宮が。そんなサムネを作ること、考案違う、考察でもないな、思い描いておこう。小笠原ナイス盗塁。まあ新庄でも盗塁はできたはずなんだ。いや素晴らしい、つぼいは素晴らしいな、美しい。スリーベース、いや最高の仕事だわ。つぼいを取ってよかった。そして清宮、そして清宮ファールだな。もっといいカメラ、もっといいカメラくれくれねおおこれはサムネに使うところなしって感じだな。もう十分。このまましばらく任せていいぐらい。おお。稲葉。獲得したい。なんかずっとこのカメラがいまいちだな。ああ。ファール。うわ、危ねえ。
稲葉固有の打撃モーションなんだけど、これこんなフォームだったかなっていう、まあ、ちょっとオープンスタンス気味の、まあ、残念そこは松井稼頭央の守備範囲、残念そこは松井稼頭央だ。いやうまい、いやうまい。野口、奈良原、おポロリ、ポロリもあるよ、即通り。新庄2割8分ってすごいな、上々だな。2割8分打ってくれる新庄が一番にいる、この怖さ。しかしファール、ツーストライク追い込まれた。よし、完璧完璧完璧、スリーベースある。最近の野球ゲームとかはね、 OPS が出るんだね。何の略だったか忘れたけど。だから新庄なんかは結構 OPS 高めの打者だよね。いやそうでもないか、いやそう、いやそうだと思う。長打が多いからね、このゲームではかもしれないけど、長打が多くて、まあ、打率よりも長打がホームラン狙いの打者、ホームランってなんて言ったんだかな、まあ、長打狙いの打者というかね。その打撃指標が出塁率とか、出塁率とか打率以外の部分でも評価されるなら、新庄あたりはなかなかもっとこういい選手に見えてくるんじゃないかなっていう気がしますね。まだ盗塁だ、小笠原走らせまくろう。ちょっと遅いぞスタートが。あでも球がね、球の投げた位置が悪かったね。石井隆はめった打ちにできるな。これで坪井がたとえなライトフライかな、坪井がたとえライトフライで倒れたとしても清宮が得点圏で打席に立つ。よしここだな、ここをサムネに使っていこう、打つから見とけよ見とけよ。どうなの、ダメかダメか、センターフライか。今のところまだ清宮のホームランシーンあんま多分見えてないよね、試合中に15本も打ってるのに。おうデッドボール、おうデッドボール。ガンちゃん5回まで投げたら下ろそう。いや、ゼロだったらそのまま行かすか。はい、金子盗塁、金子盗塁、走らせまくりすぎ。正直、稲葉どう扱っていいんかわからんな。転がせか？打たん。いやー。セカンドゴロ打って満足するような打者であってもらったら困る。おーおー、悪くない悪くない悪くないっていうか、まあ最高の結果だ。3回4回0、いやいや今のいい守備すごい。いやー次の回また清宮からか、得点圏で迎えさせたいけど、うー左が続く。橋本武弘、なんとか3割戻したいな、戻してほしいな。2割9分8厘って成績も悪かねえけど、やっぱ3割ぐらい打ってほしい。よしいいぞいいぞ、期待に応えてる清宮が、期待に応えてる。そしてオバンドのホームラン、ホームランじゃなかったセカンドライナー。金子、いや可能性はあるよ、左ピッチャーだからね、左ピッチャーだから可能性はある。金子にも安打が出る可能性がある。
で、この金子が6本もホームラン打ってるな。金子誠は、まあ、まあ、2割5分ぐらいでいいよね。まあまあまあ、まあ、2割5分ぐらい。ちょっと、これは懲罰交代もやむなし。清宮が飛び出してましたね。新人選手は飛び出しやすいとかそんなのあるんかな。うん、ガンちゃんめっちゃ頑張ってるな。1点失点するまではこのまま投げさせよう。6回までゼロ更新。替え時といや替え時な気もするな。いや、わからん。頑張ってもらうか。勝負どころかな。時を見定めれんかった。ピッチャー交代。原田。ピッチャー交代です。カウントはノーワン。この大関の抑えっぷりを見て、打ち上げた。おっと、いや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 。大友、今日の成績はご覧の通りです。ここでピッチャーバタバタしてる。投げた、空振りストライク。もう際どい。ただ石田ピンチに弱い。ここで切ってほしい。よし、大丈夫だな。大丈夫だ。小笠原は橋本が頑張ってるな。すごい出塁してほしい。すごい出塁した。即座に盗塁。清宮の打席。走れるから走るわなっていう感じで。よし、完璧でしょ。走ってくれ。さあ、これ土井をおバンドを打ち崩せるチャンスではある。勝ちのためにはここで追加点入れておいた方がいいね。ダメ押し点を入れておいた方がいいね。チャンスじゃある。ちょっと牽制しすぎじゃない。どうだ。あー、足が止まった。しゃあない。ここもランナー出るまでは石井で行く。左左右か。清水ちょっとドタバタしすぎてるか。系統が外れまして、カウスのノーアン。鈴木健、後にヤクルトに移籍してたよ気がするね。打ち上げた。
高木大成。うーい、歩かせてもいいな。二塁松井和夫ということを考えたら、まあ松井和夫が帰るのはもう致し方なし。三連続系牽制はちょっとスタンドからブーイングが。次だね、次の一球。素晴らしい、素晴らしい。西浦がちょっと怖いな。変えとこう。西浦は怖い、正直怖い。立山で、西浦は確か対左がめちゃくちゃ強かった気がする。だからあのまま清水で行くと打たれる可能性が非常に高い。打たれるっていうのは、まあ普通にヒット1本ならまだしも、西浦はかなり長打力もあるから打たれるっていうのがホームランになってしまうから、ホームランになったらツーランホームランで、危な、つぼいもっと、よしよし、つぼいがもっと前にプッシュするべきだった。ここだね、ここを切れないと。よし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 、向上のプレーになるとこだったね、今のは。タッグ行為はなかった。審判に言われてしまう。また金子が出た。またっていうか、即通り。そして稲葉。打席には稲葉。やかす、稲葉三振。俺が見てるところで稲葉が打ってないぞ。お？おほう。多分打つね、これ。クイズ。その作戦素晴らしい。いやー攻めてますね。攻めてますかね。これじゃランナーは帰れません。本当なら一番怖いバッターだけどな、こんな場面で。20本58打点、3割2分3厘。打って点を入れてほしい感あるけど、ミラバルにセーブをつけたいから、まあ、さあ、ミラバル、守護神です。ミラバル。手放しで見とこう。手放しで見るなと。もう時間が30分を超えそうな勢いだから、ちゃちゃっといった方がいいんだろうけど。でもね、試合の最後の3人を抑え、守護神が最後3人を抑えるシーンっていうのは、いいよね。向こうのチームからしてもここで逆転の可能性があるかもしれないという、向こうのこの期待もちょっとは背中で感じつつ、それをこう消化、消炎していく、火を消していく守護神。ミラバルはね、炎上型守護神なんですね、きっとね、うちのチームにおいて。いや、今見た、新庄の肩見た、怖すぎるな、怖。外野の新庄の肩とか、今の送球のその速さだけで酔るけど、怖すぎる。焼きつくの味方だな。これはし、この1点は仕方がない、この1点は仕方がない、これは仕方ない。さあ1つ、あと1つ。よし、勝ちました、勝ちました、勝ちました。これで5、
引き分け入れたら5連勝ぐらいしてない？今回めっちゃ勝ってる。近鉄3連覇したのか、大義相手にね。ほら、それに引き換えうちのチーム3連勝。特にここは清宮の活躍っぷりったらないな。4打数3安打1打点。いやー、みんな打ってくれたな。みんな打ってくれた。完璧。スカッとしたいい試合ですね。75試合が終わって42勝32敗10個の勝ち越し。2位のバフォローズとは 1.5 ゲーム差、2位との差が開いてんな。こうして見るとやっぱ中村のりが23本で独走していて、まあ、イチローが打点で走ってて、清宮とかは入っていきそうな余地はないけれど、まあまあまあそれはいいや。最多勝には岩本が食い込んでる。抑えには見ろ。セーブでは5連勝、まさに連勝街道一直線です。こんなとこだな。また長い焼き付きになってしまった。なんだ、トレードか。トレード、お、舐めとんのか、舐めとんのか。一体こんな選手でオバンドを取ろうなのと、うちのオバンドを取ろうなのと。1億5000万円川本、高すぎるわ。いらん。こんなサメトレは許されんよ。グッズショップ、それトレードしてたっけ。してないな。ちょっと考えよう。後で考えます。考えるもクソもないか。じゃあ今日はここまでということで、2週前半 ?1 週間が終わったってことか。1週間に1回動画を上げるペースなんだね。野球作って。そういうペースで守ってあげていけたらいいんだけどね。ということで、7月、今日は8、7ぐらいだね。うん、1週間が終わりました、7月も。もう少しで8月っていう感じで。8月。いやー、野球で言えば、まあ、パ・リーグは面白いけど、セ・リーグはね、カープが独走しちゃってっからね、どうなんだろうな。面白いのかって言って、この度あの雨の豪雨災害で、まあ広島のあたりはね、広島カープ戦が全部流れて、まあ後半のあたり、まあロード長期で大連20連戦とかそういうのになるかもしれないみたいなこと言われてますけどもね。まあ雨の具合は、雨の被害状況はどうなることやなと。まあしっかり晴れてるんでね、それはいいことか悪いことかは分からんけど、これで台風も直撃したら悲惨だったのかなとは思うけどね。まあ、ひどいなりに生きてます。はい、じゃあ、お疲れ様でした。ほな、また。